はい、こんにちは、サルウィンです。いきましょう、ロマリバーというわけで、ロマンシングサガリーユニバースの実況をしていきたいと思います。今日はガチャプラットですね。ガチャを回していきましょう。失礼よ、ピックアップガチャですね。この防空音が来ましたね、防空音。その前に、まずこのプラチナガチャ無料分を回して、弾みをつけていきたいと思います。さあ、何が出るかな、飛ばしてるやつかな。カールさんですね。なるほど。さあ、螺旋回路も回せなくはないな。回せるんですよ。だがしかし。で、ミリアムね。いいですね。ミリアム私好きですからね。まだ真実火の鳥を使えると。なるほど。そして、軍師の資源さん。そして、ファティマ。ファティマってどこのキャラやったっけ？ね、僕もね。とりあえず行きましょう。割と確かにジュエルね。まあ多分、100日記念とかもあったからですよ。溜まってたんで。多少は使ってもいいでしょう。5万ぐらい取っておけばいいかなと思ってるんでね。ほら、でもまあそこまで欲しいかと言われると。いやー、そんなこと言ってると、演出がくっそ弱いですね。ただこの演出でも SSR 私弾いたことありますからね。何度も言いますから。シーケンさん弾いちゃったね。まあいいでしょう。むしろもう育成するキャラがいなかったぐらいなんでね。まあ一応ポケモンがいたか。次、よく弾けないかな、この辺は。もっとまだ多分ブロンズって言うのかな、ゲーでも持ってない、ブロンズじゃないな、なんかちょっと違うゲーム、あんのか、バレンシタンだね、ディアンさんね、S レアは要は引きましたね、なんだけどそれじゃない感がなかなかだ。資源さんはヒロイズム、なんだヒロイズムって、おー腕力上昇だって、こんなのあったっけかな。でフラッシュファイヤーね、で、ファイアストーンか。まあまあ。どうなんだろうな。どのぐらい腕力が上がるか。これは結構気になるところだけどね。次はメディアも欲しかったっちゃ欲しかったね。まあいいでしょう。この辺にしとこう。まあ、スチールパーティーとかも作りたい気持ちもあるんですけど、まあ一回ね。で、むしろね、本題こっちなんですけど、やばい。やばい。スタミナ回復剤があり余ってしょうがない。そして残り1時間で、1時間しかねえよ。使い切りかな。これ、失敗したんですよ。バーって使ったのはいいんですけど、で、なんかまとめて受け取るぜ、みたいなことやったら、他のやつ受け取っちゃったんだよね。これなんで受け取れなかったかっていうと、これ10なんですよ。これ10個まとめたから、10個分開けなきゃいけなかったっぽくて、9個しか多分ね、マックス400いくつがマックスで、それ以上使えなかったんですよね。で、うわーってなっちゃったんですよ。で、うわー、私これ10個分開けなきゃって言うんですけど、これ無理じゃないかな。あと1時間で使い切れんのかな。なんか、どっかいっぱいスタミナ使うとこないかな。アホみたいにスタミナ使っちゃうけど、美味しいところがない。安いな、全然安いな。武道会ってこんな安かったね。なんかさ、2、30とかもう持ってかれちゃうよっていうとこないかな。そういうとこ欲しいよね、真面目な話。割と、メインクエストの方が重いかな。ベリーハードが。なんかこの辺やってる、読んでる時間がない。多分、ここベリーハードねえな。ベリーハードが、19とかだね。この辺がそういうところ、そういう感じだね。ベリーハードが一番重いは重いんだ。デイリーも、だんだん重くなってくるけど、か。なんかとりあえず簡単に周回できて、この辺もいいけどね。でも結構時間かかんないな。簡単に行けるとこ、とりあえずダメだね。螺旋回路、螺旋回路って結構さ、重くなったっけ。そうだね。メインクエストですね。メインクエストのベリーハードをこなしていけばいいのか。でもベリーハード時間かかるからな。なんか違うな。ベリーハードやってる間に、違うね。なんだろう、なんかもっと、とにかく周回、パパッとやって旨味がある周回。三鉱石。三鉱石確か、あるんですよ、ミッションが。なんか適当に弱そうなとこ。でも15、多分16とかも、この辺にしようか。でも使い切れっかなで、多分これやったら、またランクアップしちゃって、戻るんですよね。ランクアップする前にうまいこと、200ぐらい使えればいいのかな。200じゃダメか。1個で30回復するんだよね。確か30だから、10個だと300使わなきゃいけないのか。300使わなきゃいけない。きついな。
15ずつだと結構しんどいね。いやー参ったね。これさすがにちょっと間に合わないかな。てか本当ミスだったな。適当にまとめて受け取るのってやんなきゃよかったな。とりあえず受け取るってやって、なぜか受け取れない、なんでだろうと思ったら10個単位だから、かーいっていうのに気づけばよかったんですけど、気づけなくて。これ結構やばくないかな、大丈夫か。通常攻撃だけでできる方が甘くないかな。そろそろ。いやー、ペースが悪い。もっとサクサクいかないといけないんだな。なんなら10ぐらいの昇進とこ、いや、そんなことあんまないよね。敵がめちゃくちゃやっこいとこ。ベリーハードってか、これの方がベリーハードじゃないや。あんまり難易度はないけど。あそこ殴っちゃうな、そんなの。もう一度殴れるかな。あ、最後乱れつくかなと思いますね。いやー、どうだろう。この時間効率的に何とも言えない。1時間か。どうだろうね。待って、これ再戦すると、経験値わかんない、経験値が。あ、待って、これ全力の作祭。大丈夫、セーフ。ただこの人参の体力はあんま高くないから、人参を、ガンガン倒していけばいい？いやー、なんとか間に合わせたいね。もったいないですよね、なんかやっぱ。ああ、いいね。人参弱いから、ここはありかもしれない。ただ、ウーズが今、結構硬いよね、ウーズが。リピート、オールリピート機能みたいのはあるんですけど、なんかあれだよね、でもこれだって固定した設定で毎回やりたいよね、オート。あとだから技を、オフ、オン、技のオンオフが欲しいとかってね、前のあの生放送とかでみんな予報出してましたけどね。そう、結局こうやって、まあ、この、今この時は別に構わないんですけど、こうやって単発攻撃振りたいんだけど、一番 BP 消費が重い、技とかを強制的に打っちゃうから足りてると。それがあんまね、これだからどれかオフにしとけば次の技を出してくれるっていうね。だからまあ、星だけじゃなくてベアクラッシュ打ちたいよりいいとかね。まあこのペースだったらいけそうだけど、ちょっと多分ランクアップ、これ待って、経験値もらってないのこれもしかして。じゃあこれあり？でも経験値もらってるよね。あれなんか、待って。最後、チャラクターの経験値はもらってたけど、あれ？ランクの経験値ってもしかしてもらってない？だったら、いいな、ランクアップしないでいけるんだけど。そしたら全然間に合うな。ランクアップしちゃうと多分ダメなのよ。なんだこれみたいなね。あんまり実は私この類やってないんだよね。でも今、なんか、一応、100日目のミッション、ね、ああ、これはなんかちゃん止まった。まあそうなるよね。ミカちゃんもだいぶハンター早いんだけどね。ハンターシフトの最後尾が遅くなってしまうから。ハンターシフトそろそろ変えたいかな。あ、そうか、全部ポートで倒していく。ああいうことなんかランクアップとかしてくれるんだけどね。まあ、この辺悩みがきついかな。でも、あー、出たー、無駄な連携。一番楽しくないやつだね。時間かかる上に、ランクアップもしないっていうね。ちょっともう一回見てみようか。で、プレイヤーの経験値もらってるよね。たぶん、そろそろ上がり、あー、もらってる、もらってる。あと3回できるか。あと3回やって、でも3回やっても、全然減らなくない？でも減った分だけで使っていこう。いやでもな。で、その間、でもまた使うけど、その間にランクアップしちゃうでしょ？これ間に合わんよ。どう考えても間に合わないか。もしくはもう、いやでも、リズムだと意味ないから、リタイアだけしてとかさ。リタイア、それは確かに消費できるよ。経験値もらわずに消費だけはできるな。でって言うだよね。だったら結局変わんないよ。無駄遣いしてるんだったら、結局、10個もらおうがなくそうが変わらんわっていう。ただの時間の無駄やな、それは。それこそ。いや、結構いいもんもらったな。きつい。もう落ちないでね。
まあ、落ちても別に性別だけ落ちてくるだったら多分なんとかなるけど。これダメかな。今確かに1個ぐらいはね、1個は多分最初に減ってたはずなんですけど、きついね。でも9個でも270でしょ。270消費しきれないよ。あーらら、あれ待って、点線打ってないな。まあ打ってなくてもなんとかなるか。発射圏と乱れ打ちで、乱れ打ちじゃない、乱れ打ちで倒せるか。発射圏倒せますね。まあ言うて今更ですけどね、このゲームのスタミナ私どれだけ無駄にしてるかって話だからね。うん、てかこのゲームのスタミナほど、こんだけもう100日ぐらいやってて、使い切ったことないからね、このゲームのスタミナ。基本的に常にフローしてるような感じだから、今更かなって感じだよね。まあこのゲームだけ特化してればね、もっと多分使えるんだろうけど、いろんなゲームやったりとかいろんなことやってるからさすがに無理だよね。まあいいですけどね。結局このゲーム本気になったら絶対課金とかしたくなっちゃうし、そこまでじゃないというか、そこまではやってはいけないと私は自制をしてるので、皆さん避けた、避けたからには倒してほしいよ。すごいやり込みたい気持ちもあるんですけどね。まあでも、あんまりなんかやりすぎちゃっても、なんていうか、楽しくなくなっちゃうというかね、義務化的な感じになっちゃうのは良くないんで。まあ、多少ね、むしろ、まあ、デイリーとかはある意味義務化されてる感もあるんだけど、それでもかな。あんま縛られたくないというか、縛られちゃったら十分楽しくないからね、楽しくなくなっちゃうから。こういうちょっともったいないなって思うやつだけは処理していきたいよね。140、もう一回いけるね。で、これでも3鉱石ミッションも済ませられそうだから悪くはないかな。なんかね、すごい消費重いとことか走っててほしいんだよな。スタミナいつも私余らしてるからね。もったいないんだけどさ。なんかそういうとこないよね。動画とか配信でやろうとしたのがあったんだけど、ロックブーケの、インの杖、インの杖の S ランクのやつが全然落ちないですよ。闇だか山がいるところで やってるんですけど、あ、本当に落ちなくて、どんでこれ出ないねんっていうのが出るまで、なんか配信するみたいなやつとか考えたんですけど、すごい異常なんですよね。陽の方は結構ポンポン落ちるんだけど、インの方が全く落ちないっていうね、S ランクの方。インの A とかは出るんだけどね。困っちゃいますね。たまたまなのかな、確率って怖いなって話なのかもしれないですよね。これは楽勝。大射剣。さあ、一旦ここで手止めて。あ、キヨさんが手も強いよ。これで、283でしょ。これ無駄に終わりそうだな。で、今使えるんだよね。で、今結局、で、あと8個使わなきゃいけないですよ。あと8個使わなきゃいけない。確かになんならこのスタミナ、限定のスタミナ回復剤もまだいっぱいある。で、8個も使えないんですよ。5個しか使えないじゃん。で、433までいくじゃないですか。で、この後ランクアップするじゃん。で、500いくつになるじゃん。500で済むか。5、600ぐらいになるじゃん。で、そっから、いっぱい使う。5、600ぐらいになって、でもまたそれ次やって、なんか減らして、減らす頃には、でもいけるか。もうやるか。ここまでやろう。150回復しました。で、これを受け取ろうと思うと、そう、こうなって取れないんだ。で、あと3個か。あと3、あ、じゃない、あと3個、あと4個使えばいいんだね。いや、あと4個。この辺で確か3鉱石のやつではあるんだけど、楽しい。
そうだ、あ、参考席まだだ。ああ、20回か。じゃあ参考席まだやるか。で、これ動画がすぐにあるのかわかんないけど、でもね、動画撮ってないとね、多分私やれないんだよね。ぐらぐらできないから。いやー、でもこれね、困ったなまあ、でも1時間でしょ？あと、まだけども1時間この動画撮ってもさすがに不毛だな。結果報告だけで後で撮る。変だな、これ動画撮ってる意味あんまりないけど、でも本当に動画撮ってないと私やめちゃうんだよ。悩ましいな。でも多分容量、スマホ容量も限界あるからな。配信にすれば、配信にすればもう強制力、あ、でもダメだ。だから家族が起きてきて勝手にされるから私も出てきねえや。どっちにしろ、いずれにしろか。これこそ作業だよね。あんまりこういうのしたくないんだよな。でも集会とかが多分義務付けられてるっぽいよな、あるんだけどね。なんかやりながら片手間でとかもあるんだけど、なんかそれだとゲームやってる感がないから難しいよね。なかなかね、割り切れない不器用な人間なんで、またやってしまった大射程。違う。発射将来。そうか。順番によって変わるんだね。で、これでランクアップするじゃん。いや、恐ろしいことになるよね、これ。ジャーキー。あ !447 だって。お、待って。447? なんかおかしくない？今数字おかしくない？待って、ちょっと待って。さっき500、ん ?500 いくつまでいってなかったっけ？あ、減った減った減った、むしろランクアップしたことによって減った。そういう感じになるのか。上限値すげえ、なんか上限値に引き戻された気がする。そう、多分そうだよね。合ってる？あ、待って、違うか。でもそうだよね。さっきの時点で400いくつまで増やしてたもんね。で、本来、そうか、ランクアップだと、そこまでいかないってことか。ランクアップの上限は、最大値なんだ。で、一応、スタミナ回復が来たけだと、もうちょっといくってことか。待てよ、これだったら、あと4個ぐらいいけるんじゃないか。いけそうだ、間に合うぞ、これ。なんとか間に合わせていきたい。次は参考席のミッションを終わらせてしまおう。あー、モニカちゃん、ナイス。ここちょうどよかったかな。人参の体力が低いからね、助かるよ。早くていい。ヒットポイント低いやつ。もうちょっと効率いいとかありそうだけどね。でも、どうなんだろうね。スタミナを最速で消費したいぜ、みたいな人は多分あんまりいないと思うんだけど、わかんないけどね。でも、このゲームでも結構そう思ってる人いるかもしれないな。スタミナ使い切れねえってなってるもんね、このゲーム。特に最初の頃なんかランクバシバシ上がっちゃうから、本当にスタミナがどんどん溢れていくっていう感じだけど。スタイル経験値とスタミナは溢れてくるんだよね。でも、私には結構合わないんだよな、そういうとこ。結構なんかもったいねえって思っちゃうと、なんか、ね。慣れちゃうっていうか、結構あるんだよね、そういうの。なんかね、ミスターとかね、やってしまったみたいな感覚をね、受けてしまうと、なんか慣れちゃうんだよね。それでちょっとやる気が、モチベーが下がったりとかしちゃうこともある。割とそういう風にならないようにはね、やっていこうと思うんだけど、ある程度割り切りたいっていうね、割り切れないのが私ですからね。ってことは、80じゃねえ。8回でいいのか。8回だけでいいのか。そんなもんかな。そんな気がするよね。で、1回で15でしょ。で、2回で30だから、1個使えるの。8回やるだけで4個使える。スタミナ回復役所が。多分そのはず。8回か。動画の、あ、ナイスマニュアップ。何気に結構パラメーターも上がってるから悪くないね。これだけはないかもしれない。できれば技のランクアップでも素晴らしいけどね。これ何回目？ 3 回目？8
回とか数えていくと嫌だよね。なんか結構何も考えずにやってる分にはいいんだけど、数えたりとか、なんか時間とか意識しだすと、なんか感じるんだよね。仕事中とかも時計を頻繁に見ると全然時間経たないってなっちゃうけどね。でもなんか仕事に集中とかしてると、あ、もうこの時間だみたいなね、そういう感じですね。これも片手間でやってる分には多分気にならないんだけど、こうやって数えてとかやってると、ああまだこの回数かみたいなね。うわー落ちちゃったよ、めんどくせー。メモロリはなくてもいいんだけど、この問題はこいつの処理が遅いってことだよね。経験値どのぐらいもらっていくか見とこうか。これで終わるよね、大丈夫。パンパン、無事で。いいじゃない、いいじゃない。大将来とかランクアップするって言うな、全然。あ、てか何でもない、結構いけるな。割と余裕があるぞ、これ。まあ、別にここじゃなくてもいっちゃいいんだけど、まあ多分時間的な話だからね、残り1時間しかないから、しょうがない。あの、これ間に合いだな、間に合いそうですね。よかった。やってよかった。諦めていた私は。あれだね、ランクアップの経験値が逆にあの、リセットされてくれてよかったみたいな。本来なら、あの、本当は悲しい出来事なんだけどね。ああ、しまった。ランクアップする前にいっぱい、なぜか回復薬を使ってしまったよ、っていう。まあ、ありえないんだけどね。ありえないんだけどさ。基本的にはね。まあ、でもありえるか。私みたいにこうやって、ギフトにいっぱい溜まってるってなってきたら多分言いそうだわね。まあ、気にせずに消滅する、させちゃってもええやって人もいるかもしれないけどね。使い切れねえって言って。まあ、逆にでもスタミナいくらでも回復があるからね。これ、なんか、かなり、ある意味で配信とかにも向いてるんだけどね。ひたすら周回できるからね、周回配信やろうと思えば。まあ、需要があるかどうかってこともあるけど。私はなんかひたすら雑談しながらやっててもいいやなと思うんだけど。どうかなって、絵面変わんないからね、周回配信って。まあ、結構いろんな工夫されてる人もいるけどね。なんかみんなからもらった DM とか。返事しながらやるとかね、あとはもう普通にコメント返すとかね。あ、でもそろそろ、あ、まだ7時か。大丈夫だ。ワンチャン、タイムリミット。ただ、見る動画の容量が不安。じゃあもう、仮に撮れたとしても、カクカクになるからな。結構カクつくんよ。ノアサガはそうなんだよね。結構なんか、まあ、残り容量のせいかもしれんけど。だんだん後半カクカクとかになるから嫌なんですよね。あ、でもダメかもしれない。時間でいいかもしれない。では、カットインできる。しよう。お隣さん。あれから全水管で OK。6個袋ちょっとめんどくさいもんな。結局大将来と、うわぁ、ハイブレードが入ってこなくてよかったよ。大剣射剣。何が何だか分からない。さて、これで5回ぐらいか、今。ちょっと待って、1回休めるか。よし。で、みんなもいけたりするかな。370。ああ、2個しか使わない。でもあと2個だもんね。あと2個使えばいいから。いや、でもなかなかヘビーだな。ヘビーだな、ほんとに。あと3回か4回でいけるよね。いやー苦労するね。で結構まだ余力あったと思ったんだけどな、いつの間にかあと1日しかなかったからびっくりした。てか割と周回したいとこあるんだけどね、実際その6ブーケの
てか S 武器に拾う集会とかは結構したいんだけど、うん、てか普通にまず舞踏会を集会してまくって本当にステータス上げてえなとかいう気持ちもあるんだけどね、なかなか時間取れないんだよな。てか普通に手動でやってないとどうしようもないんだもん。オートでやれたらね、ひたすら集会とかしても、なんか置いといてもいいと思うんだけどね。まあ実際弱いとこで、集会するにはほとんどないよね、このゲーム。うん。もうパラメータも上がんなくなるし、ランクアップとかもしなくなるから。でもある程度強いとこだとオートが通用しないんだよね。難しいとこだ。程よいとこもなんか探せばあるのかもしれないんだけどね。探せてないというか。悩むし、さあ巻いていこう。あと2回ぐらいかな多分。そもそもあと1回で終わりではないはず。てかこれで終わりだったらさっき交換できたよな、いやーなんとかなりそうだ、よかった。こういうのは私ね、なんかやりね、大したことじゃないんだけどもね、やりそびれるだけでも結構慣れちゃうからさ、ちょっと。そういうことない、悪い、私の悪い癖なんですよね。僕の悪い癖。次で今一回様子見てみようか。さてさて、あ、金銭だもん、早い、いいするぞ。金銭なんか割とランクアップしやすいんだけどね。あ、これがラストであってほしいけどな。多分もうは1回2回かな。結局430ぐらいまで回復したんだっけ。確か上限が440だとすると447だったっけ。10しか、10だから足りないか。あともう一回引きっぽいな。でもなぁ、割とハンターシフトのこの 最高尾の器用さアップって結構でかいんだよね。これでモニカさんの回復相当上がってるから、上がり方したんだよな。でも多分スピレーションとかは、なんだかなぁ、どっちかなぁって感じだよね。てか、もしかしたら人形もちょっといろいろ欲しいんだけどね。このゲームは竜神は多分そこまで強くないかな。私、いつもね、竜神ばっか使ってたんですよね。一番速い人、最速のキャラを前に出したけど、全員が敵より先制取れるってね。でもなんか舞踏会の敵の竜神見てるとなんか前から順番じゃないっぽいんだよな、竜神。よくわかんないけどね。コンピューターだからかわかんないけど。さあ、一回終わってみようか。さあ、どうだい ?308 でしょ?あ、いけるんじゃないこれ。いけた。来たー。来たよ、みんな。やった。これでなんか1時間って書いてあったけど、実は終わってるんで、おうちね。あ、でも7個だからいけると思う。いけたー。やったよ、みんな。次はあと1日だ。次また5個積んないと。なんでこれ。というわけでね、なるべく溜めないように皆さんもね、やっていきましょう。というわけで、お疲れ様でした。あ、最後にこれだけ撮ろうか。参考先のやつ。なんか20回達成しないな。これまとめていけるかな。はい。こんな感じで、お疲れ様です。さようなら。バイバイです。